伊原さん。村上の方が大谷より上、指導経験あるならわかる。打撃技術という点で見れば、村上、ヤクルトの方が、大谷よりも全然上。これは指導者経験のある人だったらわかることだと思います。九次郎が A。都会みたいな意見だよ。春先に成績不振でクビになった実績に、説得力ないけどな。球団が悪いべき。それであれほどの差があるってそら村上も絶望するわ。この記事村上に読ませてみろよ、顔真っ赤にするで。昔の発言なのかと思ったら出来たてほやほやの記事で草。逆張り大事すぎるやろ。指導なんて必要ない、身体能力が全てってことやね。フィジカルは技術を遥かに凌駕するってことか。なんか夢ないな。結局ゴーズマンもテクニックぶん投げてパワー勝負するしね。まあ一理ぐらいはある。大谷は圧倒的フィジカルで打ってる感はある。実際村上の方が NPB での実績も同じ年齢だった頃の成績も上なんやから言ってることは間違ってないやろ。短期間での成績でキャッキャして村上けなしてる、なんじ痛みがアホなだけやで。1、2番をマギノハラと源田しろって言ってるやんこいつ。これだけで無能なのが伝わってくる。打撃技術は村上の方が上、まだわかる。大谷よりすごい打者は日本にたくさんいる、意味不明。村上が一番このセリフ言って欲しくなさそう。でも大谷が自分は大老で最高の選手じゃないって言ってたから。大谷の後に村上見たらしょぼすぎて悲しくなる。凡人からしたら大谷は認めたくないんやろな。努力でなんとかなる選手ちゃうから。